すごいわ。すごいですよね。すごい。若い若い。10年前の自分を見ているよ。はい、皆さんこんにちは。肌の再生医療の北条元春です。肌の再生医療を20年間やってきて気づいたこととか気づかされたことを元に動画を撮っております。まず肌の再生医療っていうのは何がベースかというと、私の専門は火傷、熱傷なんですね。で、熱傷を負った皮膚を再生させるというのが私のベースになります。ただ、熱傷を負った皮膚ではなくて、エイジングした皮膚、まあ、耐候性変化、萎縮性変化というんですけども、そういうような皮膚に対しても培養皮膚を使って、皮膚を、まあ、再構築することができるということが分かって、それを、まあ、専門で20年間やってきたんですけども、その中でやっぱりその皮膚を、エイジングした皮膚を再構築するということが、まあ、美容とかですね、美容皮膚科っていう、まあ、もろそこの ど真ん中なので、そういうような動画を見たりとか、そういうような情報を、まあ、インターネットで私もこれ動画を撮るにあたって、いろいろこう探しているんですね。一番今日の動画としてですね、加工アプリということについてお話しようと思います。で、加工アプリのことでですね、まあ、ちょっとこの画像を見ていただければと思うんですけども。今、表示しているのが、通常の、iPhone のカメラで撮った写真ですね。バシャッと撮ったやつですね。はい。はい、で、その画像をそのまま、加工アプリに入れて肌調整っていうのを、はい、AI でやっちゃったっていうことですよね。そうです、そうです。はいはい。っていうふうにしたのがこちらの画像です。はい。はい、これ見るとですね、確かに、まあ、何歳若返ってるかは別として、若返ってる感は満載なんですよね。で、違和感がなくて、なぜかというと、今ちょっと画像を撮るときに顔の長さとか輪郭とか、それは変わってないんですよね。で、変えたのが肌の、まあ、凹凸みたいなもの。多分その凹凸っていうのは、黒く影ができるところっていうのは凹んでいて、ちょっと光っているところが出っ張っている。AI の専門家じゃないので全然わかんないんですけど、黒く映っているところっていうのはほうれい線の部分とか、目の下を見ると目の下の線が黒く映ってますよね、修正する前。そこの部分を多分黒く映ってるところをちょっと調整したんだと思います。シミを飛ばして、ほうれい線の影を飛ばして、目の下のたるみでできる影を飛ばしたら若く見える。そうですね。ですね。で、この画像を見てですね、私がポッと思い出したのが、私の友人で、舞台俳優さんだったんだけれども、まあ舞台メイクの裏方さんの方に行って、舞台メイクをやってる人と、まあ知り合いだったことがあって、で舞台女優さん、舞台男優さんって、まあ20代、30代にしても、まあ比較的若い人が、まあ老人の役、おじいちゃん、おばあちゃん役をやるときに、どういうメイクをするかっていうと、目の下とほうれい線を作るんだよって話をしてたんですね。はいはいはい、そうすると、年取って見える。多分これ AI で逆のことをやってるんですよね、その舞台メイクさん。逆に言うと、こちらの方が元々の素の顔だとしたら、ちょっと年を取らせるためには、ほうれい線の部分になんか黒っぽいものを入れて、目の下に何か黒っぽいものを入れて、まあシミみたいなものをつけると、年を取ったように見える。逆の操作を AI でやってるのかなと思いますね。全くその美容関係のものではないですよね。その舞台メイクをやってる人って。でも、あ、根本的に年を取ってるって、やっぱり目の下の部分の、深みとか、シワとか、たるみとか、ほうれい線がぐーっと深くなってくると、どうしてもやっぱり年齢がいってるっていうふうに、我々の大脳皮質が認識するのかなっていうことを改めて思いましたね。まあこれは一つにヒントになって、私の、完全にこれ私の暴走なんですけど、若い顔を作るのであれば、やっぱりその女性がやっているプロのメイクの人の、動画とか見るんですけども、やっぱり目の下と、口周りとか、やっぱりこの輪郭の部分の、こう、落ちてきて、まあ、こけてるみたいなところっていうのは、すごく念入りにメイクするのよ、みたいなのを見ると、やっぱり、合点がいくかなと思いました。ちなみに、医学的に言うと、うん、どこがどうなってるっていうのはあったりします？あ、ほうれい線、ナゾラビアルフォールドが、薄くなってる。それから、眼科。若い若い。10年前の自分を見ているような、修正してないので、修正してないんですけども、なんとなく小顔になってるような気がするのも、うん、目の錯覚なんでしょうけど、今ね、こう合わせてみたら別に小顔になってるわけではないのに。そうですね。やっぱりそのほうれい線の部分とか目の下の部分とか、全体的な皮膚のこう、黒みみたいなものを均一化すると、小顔みたいに見えるっていうのは不思議だね。不思議ですね。うん、それから、そのおでこにある、こう、ちょっと出来物ができている、これ赤いやつも、
赤い部分も飛ばしてますよね。赤い部分も逆に肌色に近づけてるので、うん、色の均一化っていうことをしてるんでしょうね、 AI でね。そうですね。あ、本当だ、すごい。これで見るとすごいわ。すごいですよね。すごい、かなり、あの、なんかちょっとこう白っぽいというか、若い。そう、10年前の自分を見ているようでも個人的に言って、はい、私は全然負け惜しみではないんですけど、年を取って見える今の方が好きかな。なんかこう、うん、深みがちゃんとありますよね。まあ年を取ってきてシミもできてるし、まあちょっと親父になってるし、まあそれがいいかな、はい、みたいな感じですかね。自然ですよね。そうですね、自然ですね。ありのままの自分でそれで生きていくっていうのが私自身は好きかなと思いますね。皆さん いかがでしたでしょうか。あの、もともと私が、まあ、こういうような修正アプリとかお化粧とかに興味があったというわけではないんですけど、やっぱりね、あの、肌の再生医療という美容のやつをやってると、まあ、いろんな情報が知りたくなって、インターネットから勉強するわけではないんですけども、皆さんがどういうような情報を見てるのかなということで気になって、今日はその画像修正アプリ、画像修正ソフトというものを知ってですね、自分でも試してみようというふうに思いました。それから、あまり大げさなことを言うつもりはないんですけど、やっぱり老化した皮膚の顔貌の特徴っていうのはよく言われてたんですね。まあ、ほうれい線とか目の下とか、まあ、そういうところをやっぱり AI で修正するんだなっていうことで、やってることは AI なんですけど、コンセプト自体は非常に古典的な修正の仕方をしているのかなというふうに思いました。以上、皆さん、よかったらチャンネル登録の方と高評価の方をよろしくお願いいたします。